谷志和也のキャットクラブ新チャンネルじゃない、違うの、節約大全公式チャンネルでした。どうも、私は、小町と申します。近藤明です。谷志和也です。そうですよ、そうです、そうです。今日の主役、谷志和也さんです。最近主役多いですね。ということでね、はい、やっていきましょうか。明日、9月3日がライブ配信を、はい、やることになっていますよね、はいはい、キャットの、まあ募集場をこう検討していく、結論を出していくライブ配信、シルクの時に続いてやらせていただくことになっておりますが、はい、今日は前夜祭というか予習というかですね、ちょっと資料を揃えておこうという、はい、これを撮っている今日はですね、まだカタログが届いてないんですけどね、いや、キャタログがウェブでは公開されているので、はい、まあ、なんとなくそれを見ながらやっていこうかと。よろしくお願いします。この間コメントにスプレッドシートの共有はありますかというコメントをいただいておりましたので、はい、作ってきました。募集場一覧を、まあ、シルクまではね、アキラさんが作ってくれたんだけど、キャロットは私が作ってきました。早速そちらを見ながら、僕はどうするのか、ガラスさんはどうするのかみたいなことをちょっとね、今の段階で軽くファーストインプレッションをしていきたいなというふうに、思っています。見て、いきましょう。これ作りましたので、はい、またこれはあの金谷さんが、新しいシートを作って去年みたいにシェアするっていうことを忘れなければやろうかなと。今回はですね、キャロットは全91頭で、地方に入る馬が3頭ですね。去年はなんかもうちょっといたような気がする。まあこれぐらいですよね、92。ただまあこれくらいになりますね。まあさらにこうキャロットといえば母馬優先、はい、今年の母馬優先は、ドン49頭91分の49だから半分以上がもう母馬優先の馬に、なっていて、まあ、僕がね、もちろん注目しているのはですね、シーザリオですよね。シーザリオ20、はいはい、めちゃいい馬体だったのよ、俺の好きな馬体、4番。あ、好きそうそう、すごい好きですね、この馬体。顔もなんか可愛い。僕はもうシーザリオ、これ人気になるよね、こう、こんな子だよ。スペシャルウィーク、母父、うん、はい、3頭の守護馬を輩出したシーザリオ、はい、3頭の守護馬、行ってごらん。リオンディーズ、リオンディーズ、エピファネイア、エピファネイア、もう一個は忘れたのかよ。うちの動画で一番最初のなんだよ。そうか、サートルナーリア。おー、サートルナーリアだろ。すごいね、このお母さんね、本当に、うん、しかもまだ産んでるんだね。動画やりましたけど、そうです、もう死にました。亡くなりました。やったよね、追悼の、はい、追悼動画やったよね。え、覚えてないの？あの、スミーさんの引退の時に、そうそうね、話をしてましたよね、うん、後でちゃんと言います。なので、まあ僕は、だからもうバツイチなんですけど、うん、今年は去年もバツイチだったけど、今年もバツイチです。だけど、シーザリオに申し込む。国枝厩舎だしね。あ、本当だ本当だ、これ絶対すごい抽選になると思うんですね。いや、そうですね、バツイチ、まあなんならバツに抽選まであるんじゃないかみたいなこと言ってる人もいましたけど、母馬優先であり、バツに抽選もあり、うん、残ってるかどうかってことですかね。まあ母馬優先でね、シーザリオを持った人なんかみんな申し込むだろうから、そうですね、って考えたら、まあ本当にかなりの狭き門、狭き門、うん、だから俺来年バツ2だそうで、バツ1と、まあ、俺2アカウントあるんで、バツ1とバツ0が、バツなしがあるんですけど、うん、はい、まあ、それどっちもこのシーザリオに申し込んで、バツ取りをする。なるほど、うん、あ、じゃあもうバツ取りの人はもうほとんどこのシーザリオに行く可能性もあるんです、ね、そうなんです、シーザリオに行けばバツ取れるっていうやつなので、はい、まあこういうのね、カラスもこれできるようになるよ。3年に1回変えるから、そうですね、キャロットは、うん、好きな馬を。だから来年、再来数年、もう1個後ろの年、はい、ただすごく好きな馬体ですね。皮膚が薄くてね、いや薄い、薄いっすね、薄い、薄い、やりたかったこれ結構薄いっすか。あ、薄い、ああ薄い、丸が2つ、そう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 、ね、丸が2つ入ってるやつね。その胸前と胸のところとともにボールが2個みたいな、うん、そう、僕の好きな。ボールは股にはないですね。センバだからね、うん、センバでもない、センバでもない、センバはもう竿はあるでしょ、竿はあるでしょ ね、あとカットっていう感じです、はい、はい、嬉しいです、変えたら。もうね、さっきも言ったけど、サートルナーリーの動画がうちはね、一番伸びてるチャンネルなので、はいはいはい、当たってほしいなと。そうですね、キャロットさんが当ててくれるんじゃないかなというふうに思っています。はい、はい、もうあとはね、適当にバーッと申し込んで抽選に挑む感じになると思いますけど、はい、何が気に入った、何がどうしたみたいなのは、まあ、あの明日のライブはね、またじっくり、考えておくし、アキラさんもじっくりバターをまたね、そうですね、見といてくれると思いますので、はい、はい、それを楽しみにということで、
みんなで盛り上がりましょう。はい、で、金谷さんの新規チャレンジなんですよ。そうですよね。ここ重要ですもんね。そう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 。で、やっぱりそのネット競馬ドットコムシルクの時も見たけど、はい、検討数ランキング一口一ページの、はい、それで、まあ、なんかある程度のね、シルクの時もね、結構、はい、そう見ながらやりましたね。結構当たってるというか、ね、参考になりますもん、ね、そうそうそう。ただね、俺、ざっと見た感じね、そんなにあれかなとか、今そんなに、まだ反映されてないみたいな。じゃあもうなんかばらつきがあるみたいな。ある感じしますね。キャタログが来てからですよね。そうなのかなっていうところで、まあ、マイティースルーが9月3日ぐらいになってるとまたちょっと変わってるか、ね、変わってるかもしれないですけどね、うん、今1位マイティースルーですよ。まあでも60だって母父黒船っていうのがまたあれなのかもしれないです。ああちょっとそうですね、今ちょうどっていうか、うん、そうそうそう。え、何母父黒船、母父黒船ってさ、ソダシ、ソダシは父だよね。そうそう、まあまあなでも黒船がなんかちょっと今いいね、そうですよね。ハーチ黒船、黒のジェネシスが。そうで、まあなんかちょっと今ね、だからシーザリオとかあのラドラーダとかね、はい、ラドラーダといえば。ラドラーダといえば、おー、そうですよ。レイディオロだろうよ。レイデオロ。デオロね。結構下の方だったね。シーザリオも。あ、確かに出てこないですね。出てこない。シーザリオもようやくそこで。そうそうそう。とか考えたら、まあなんかまだちょっとあの今の段階だったらブレブレなのかなっていう。僕がざっと見てってゆかりのある馬とかいたので人気なさそうな、はい、エンジェルフォール、はい、17番、そうですね、17番のエンジェルフォールはこちらドレフォン3区ですけど、ベロニカグレースそう、僕が出資、はい、シルクで出資してた、ベロニカグレースの下にあるね、ドレフォン、まあドレフォンだから、まあ、ドレフォンだと人気になっちゃうのかな今今年、まあ、そうですね、そうですね、はい、でもまだ検討数は全然ですよ。79番目、そうそうそう、全然あとね、エンジェルフォールとあとアドベントスっていうのもいるんだけど、はい、アドベントスは何番だったかな、41番アドベントスはこれも結局、はい、兄弟なんですよね、エンジェルフォールとアドベントス。あ、そうなんですね、兄弟というか姉妹というか、うん、はい、それで、同じトールポピーアベンチュラー夫妻地方の下になる馬なので、うん、血統はいいそうですね、そう、今回アベンチュラーもいた気がするんだけど、アベンチュラーいますね、44番アベンチュラーうん、おー、この子高いっすね。アベンチュラー10番馬中華賞馬でしたっけ、そうだね、この間やったね、夏の 3勝クラスを勝った3歳馬っていう、あー、うん、うん、まだね、ちょっとあんまりなんか結果は出てないけどね、3区成績で、え、トールポピーが確か死んじゃってるよね、この上のその娘がオリエンタルポピーっていう馬がいて、でその下がね、シャーレーポピー、僕が出資してる馬がいるんですけど、はい、この一族、この一族僕好きなので結構出資してるんですけど、うん、っていうのが痛いね。でも今の人気だよね。そうですね、いい、うん、いいんじゃないの、人気になるだろうね、でもね、きっと、あとクルージンミジー、はい、はい、6番クルージンミジー、初くらい3区ですね、初くらいだからちょっと高いけどね。ああ、そうですね、はい、うん、そうですね、うん、この子は、また僕がシルクで出資していた、リボルノという馬のね、リボルドの話するたびに毎回君たちそういう反応になるけど、ビクトアルピサ3区でいたんですよ、白くてます、そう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 ですね、その動画やった時、うん、アキラさん、うん、ベイビーレッツクルーズかって言ってた、うん、多分ね、その字面を見たってですねでもリボルドが乗ってないんですよ、リボルド乗ってないよ、2戦で引退しちゃって、そのもう両足骨折して育成中にダメだった子ですけどねっていう、まあまあだから人気なさそうなんですよ、うん、初くらいだよね、値段的にもどうなのかっていうのがそうです、ね、あったりするじゃん、はいはいはい、ちょっと高めだし、そう、こういうところがね、なるほどね、狙い目になってきたりとか、はいはい、思うんですよ。さらに、はい、さらに、フォルテピアノ、フォルテピアノ、うん、72番関西の方ね、金車さんの奇跡さんっていう、この子は、はい、あ、でも大人しく車入るんだね、大人しく車だから人気になるのかね、知らないけど、この子はですね、僕上のご出資してまして、知ってるかな、あ、キアレッツァだ、そう、キアレッツァ南関東で一応一勝してますね、うんうんうん、今の段階だったらあれもあんま乗ってなかったと思うんですよね、検討数ランキングも16番ですね、うんうん、っていうところだったりね、はい、はい、フォルテピアノって、はい、でも血統すごくいいんですよ、はい、お母さんが競泳フォルテで、でクラフティーワイフってお母さん遡ってるじゃないですか、で、はい、クラフティーワイフっていう馬からブリリアントベリーっていう馬が生まれてて、でそこからカンパニーが生まれてたりとかね、カンパニーってなんか、そう、カンパニーはジェイドグリーンのお父さんですね、あ、で8歳だよね、あれ8歳で G1 連天皇賞秋とマイルチャンピオンシップを勝った、そう、クラフティーワイフからは、当選誉れ星とかもまた
クラフティーワイフの子供ではないんだけど、そのクラフティーワイフの子供の甥っ子姪っ子たちから、はい、その当選誉れ星とかも出ていたりとか、まあ、そういうファミリーなのでいいですね。確かに血統悪くないですね。そう、人気もないと今のところね、分かんないけどね、はい、あとね、エンシェントヒル、これはね、キャロットのゆかりの血統なんですけど、そうですね、僕好きだったんですよね、エンシェントヒルのダートの追い込みまで。はい、27番、そうですね、お、サダのダイヤモンドさんですね。はい、で、この子はコルコバード、リカビトスが出ていてですね、はい、コルコバードといえばね、ちょっと話題になったね、あのアタックの木村厩舎にいて、大事なレースの前に故障したりとか、強かったんですよね、はい、故障もしてますもんね。そうそうそう、マッキーが出資してね、これ、あね、で、マッキーはこれでもう二度と、アタック厩舎には、ノーバにはもう二度と出資しないという、解任されちゃいますね。で、リカビトスも3勝4勝ぐらい確かして、あのね、噂のゴズ連邦特別をね、おあの実はリカビトスって、はい、あの僕あのエフフォーリアの出身の友人いるじゃないですか、うんうん、リカビトスも持ってたんですよ。ああ、そうなんだ。そうだから注目はしてたんですけど、うんうん、まあ、コルコバードも含めてすごい切れ味のある子が多いですよね。そうですね。でそのエンシェントヒルの、うん、まあ、まあちょっとお母さんが高齢ですけどね、2001年生まれの19歳の子供になった、うん、あんま人気なかったよ、さっき見たら。あ、この子いいっすね。5万円。俺もだから数年前だからめちゃ欲しかったんだけど、当たんなかったっすね。エンシェントヒルの。エンシェントヒルがね。そう。次はですね、うん、ユールフェスト。唯一のオルフェーブル産駒。37番ですね。友がプリプリの。で、この子は、まあ、今の出資馬の、ユールファン。下になりますね。はい。ゆかりのところはちょっとやりやすい。自分も気持ちが入れやすいというか。お前のゆかりはないぞ、俺のゆかりだわ。そう、小林さんのゆかりは俺のゆかりだわ。チェアニズムが出てきましたお前のゆかりは俺のゆかり。そう、秋田のゆかりも俺のゆかり。おお。はい、次です。はい、もう一頭ぐらいだな。エレガントマナー。はい、ね、はい、診断してもらわないと、これ診断してもらわないといけないやつですね、金谷さんに。これは金谷さん、はい、ハービンジャーサンクスかね。いや、この流星の綺麗さから見てハービンジャーサンクスですね。サンスクね、流星いいね、確かに。流星めちゃめちゃ簡単じゃないですか、ね、金星取れてて。で、そのエレガントマナーに関しては、はい、まあ、1個上のカーティアス、お兄ちゃんか、モーリス・サンクで、僕出資してて、まだあのデビューしてないですけど、追加募集で出てきたからね、シルクが。でも、その上はみんな1勝ずつちゃんときっちりは。あ、そうだね、うんうんうん。今年はハービンジャー型みたいなのもありですね。ああ、いいね。傾斜角度の良い肩、適度に余裕のあるトップライン。推進力の一助となる力強い秘説など各部に目を向けると距離の融通性があるパターンに思います。素晴らしい、気に入っていただきました、うん、ありがとうございます。まあでも人気出ちゃうとあれなんで、うんうん、とにかくもう少しそうだね、状況を見守りながら、まあ、まあもちろん今これ8月26日に話してるから、はい、これが出る9月2日になったらもう全然もう全部人気してるかもしれない。それは分かんないです。そうです、はい、そうそうそう、どうなってるか、まあまあ詳しくは明日のライブで話していきたいな、うん、で、そこで金谷さんの申し込みを、決めてしまえばいい。週刊発表が1回出てる時だったかな、その3日に1回目が出て、そうそう、もしかしたらって言ってましたね、うん、まあ、とにかく光らない馬行かないといけないからね。そうそうそ う, そう、ね、光らない馬、光らない馬で、そう、地方の馬が大体ね3頭いるから、まあ、そこは基本的に光らないんだけど、だ地方の馬ね100口だからちょっと高いんですよね。あ、そういうこと。100口だからそ う, そうですよね、うん、14万14万とかになっちゃうんで、あ、うん、お高いですね、そうそうそう、地方で出すの。そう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 、なので、まあまあ、その代わりね、賞金もね、100分の1っていうのはありますけどね。大体、地方馬は、まあ、余りますので、地方馬で、入会チャレンジっていうのが、まあ、定番といえば定番ではあるんですけど、うん、いや、できれば、うん、中央の子で行きたいですよね。だし、はい、入会チャレンジとかで、とにかく、安くて人気なくて、うん、取れる子みたいなのが、やっぱ一番、うん、そうですよね。みたいな子を探したいと思ってる。探しましょう。まあ、あと今年の人気のね、シルバーステート3区とかどうなんですかね。シルバーステートはね、まあ、僕はちょっと前の動画でも言ったけどね、期待値が低い世代だと思ってるので、シルバーステートに関してこの世代は、はい、もうもしシルバーステートが本当にぶっ壊れで、ぶっ壊れ種馬でやべえってなったら、それはもうこの世代とか関係ないと思うけどね。きっとどのところからでも大物が出てくる種馬だったら、まあまあそれはそうだけど、まあちょっとまだ分かんないんで、はい、あとね、北三ブラックも、最近ちょっと人気じゃないですか、あのドグマ、ね、ドグマが強い勝ち方したんで、うん、そう、もうこれが出ることは結果出てると思いますけど、僕のイクイノックスがね、そうですよね、そう、うん、どういうレースをしてくれるかというところでちょっと判断したいかなと思っております。
サンブラックは走らないで言ってたぞ。その感じだけど北サンブラック矢作厩舎入る子いるね。おお、うん、そこはだから人気になりそうですね。そうだね、サンブレエミューズか。あ、母馬優先ですね。アキラさんの好きなサンブレエミューズと、ね、そう、あのローブと同世代だったんですね、確か。ローブの同世代の馬めちゃ知ってるな、アキラは。本当にいや、多分レースをすごい見てるから、実況とかで、いや、一緒だよな、一緒であってほしい。クイーンカップかなんか勝ってたんでしょうっけ。勝ってないっす。ああ、勝ってねえ。クヨーステークス。そうか、だから上位人気だったから覚えてる。うんうんうん。じゃあ金谷さん、はい、最後にね、入会チャレンジに向けて意気込みを語っていただけますか。とにかく、ね、はい、人気がなくて、うん、走れなさそうで、安い馬、これを絶対見つけるぞっていう、うん、その人気がないのは、価格は、安いか高いかなんですよ。まあでも高くなる可能性はありますね。そうそう、高いから、その避けられてる。避けられ、そう、それはある。高くなってたらしょうがない。ああ、そうですね、うん、確かにシルクもそうでしたね。ロードカナダさんとかね、スワタ牧場ピンとありましたね、うん、まあまあそのあたりちょっとね、見極めて、はいはい、金谷さんお金持ちなんでいけるのではないかと思ってますので。いけるけどね、行っちゃう、もう地方はとか、いや、もう見ての方がいいと思う。いや、そうです、それは、ね、うん、ちゃんと見て地方が一番安全っぽいってなったら、まあ、それで誰だと思うし、そこはもうちょっとしっかり考えてね。はい、勢いやめようなしちゃう。まだカタログも来てないのよ。そう、カタログ来てない。今日来てるでしょ。そうそう、もう今日来てると思います。はい、はい、明日のライブぜひよろしくお願いします。お願いします。はい、終わりです。今日の動画がちょっとでも面白かったら、ぜひ高評価とチャンネル登録を解除してください。解除しちゃダメです。それでは今日も最後までご覧いただきありがとうございました。ありがとうございました。絶対解除してる人いると思うけど、ちゃんともう一回押して戻してくださいね。お願いします。